他の参加者からクレームが入ったと、はい、彼はアメリカに住んでないと、はい、アメリカ人じゃないと、はい、なんで出るんだと、はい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 、であれが出るんだったらうちらボイコットするとっていうクレームがなんか入ってらっしゃると、ああそういうのがあるんだなと。でもクレームも何もその教会が会員として僕を認めたわけだから、まあね、会員じゃなければあれですけど、会員まで取ったのにそんなことあるんだなと思って、で一応講義は会社からしてもらったんですね、まあ、会社はアメリカにあるんで、もうすぐ電話してなんか出れないって言うんですけどちょっと聞いてもらいますって、で一応掛け合ってもらったんですけど、やっぱり覆らず、申し訳ないけど今回諦めてくれと、でもうレースもあと1時間ぐらいで始まるぐらいな、朝の本当に時間がない時間だったんで、もうこれはもうまあ覆らないでしょうがないなと、でその時まあローカルの人たちとかも結構、まあ、少し仲良くなってて、でまあもう荷物出したけど、もう片付けるしかないなと思って一回片付けて、まあ、また次のね全米選手権に出れるようにちょっと作戦を立て直しましょうということで、まあ、一回会社に戻ろうということになって、で荷物を片付け始めて、で片付けて、でまあ、一応お世話になった人に挨拶しなきゃなと思って、まあ、ちょっとまあ説明するの難しいけど、ちょっとなんか出れないから、まあ、帰るわというのをまあ自分のできる限りの言葉でね伝えて、でしたらもうみんな「ワイ」って言うじゃないですか「ワイ」ってなんで帰るんだと。でもそれもちょっとね全部説明できないから、まあちょっと分かんないけどなんか出れないって言うから、まあ帰るよと。でお店の人にも結構いろんなまあ、面倒見てもらって、まあ、こう結構親しくしてもらったんで、お店の人にも挨拶して、で車乗って帰ろうかなと思ったら、その、まあ、クラブを仕切ってる、まあ、実質的にレースを運営する人、でその人が走って飛んできて、でちょっと待ってくれと、で今ロアにもう一回電話したら、出れることになったから今急いで名前入れてるから、ちょっと悪いけどもう一回出して出てくれと。でも僕もやっぱりちょっとねイラってきてるし、だってねそれでも荷物も片付けちゃって、ダメだって言ったじゃんと、なんで出れるようになったのって聞いたら、いや実はその帰るって言い出したら、ローカルの人たちっていうのは、まあ全米選手権もまあかなりドライバーの幅のレベルの幅があるんで、まあトップドライバーから、まあ、向こうでインターミディエイトって言うんですけど、まあそういうちょっとまあスピード的には、優勝はできないけど、まあ、その層とかもいっぱいいて、でその人たちが逆にローカルの人たちがいきなり抗議して、そういう理由でまあ、腹を除外するんだったら、俺らは出ないよと。でその人たちはワークスじゃないんですよ、おそらくまあ抗議したのはおそらくワークス、ライバルメーカーのワークスだと思うんですけど、でそのローカルの人たちが逆にそういう、まあ、ある意味アメリカのその文化的な部分、やっぱりそのある意味人種的な問題だったり、多分その他のスポーツのジャンルもあるんじゃないかなと思うんですけど、まあ、そういうのがやっぱあるんだなと。でその人たちがやっぱいないとレース成り立たないし、その人たちをやっぱり無限にするわけいかないから、じゃあもう出させるしかないとで出ることになって、でそこで起きたのが、その僕を応援してくれる人が一気にまた増えたんですね。そのクラブの運営者はロアのその協会の人ではないんで、その人も最初は多分ロア寄りだったのかもしれないですけど、やっぱその人もやっぱりおかしいんじゃないかなっていうことで、これねこうなったからぜひこれでちょっと勝ってくれと、もう勝ってほしいと、応援してるからって言ってくれたんで、まあそれでレースして勝てるかどうかはね、当然保証はないけど、まあちょっと調子も悪くないし、最大限頑張りますっていうので出たら、それ勝っちゃったんですね。素晴らしいですね。それで勝てたからかっこいいですよね。まああれは本当に、あの時も予選ちょっと苦しんで、まあファイナルには残ったんですけど、まあエンジンは決勝長丁場なんで、で少しずつ順位を上げながら、で三浦さんの立てたピットワークと、まああの時からもうピットワークのその計算とかそうしてたんで、やっぱそういう作戦と、あとエンジンもスポンサーがなかったんで、実はお店から買ってたんですよ。でチームとして一応まあ何台か買って、でその中で僕が持ってたやつがやっぱ調子が悪くなってきちゃって、でもう一人のチーム員がいたんですけど、その彼が使ってるやつが見た感じすごい調子が良かったんだけど、残念ながら決勝勝ち上がれなくて、でも彼は走らないから、じゃあちょっとそのエンジン使って決勝行こうと、じゃあこれが思いのがすごい良くて、今まで燃費もちょっとだけ足りない感じだったんですけど、もう全然余裕になっちゃって、でそのエンジンを使って優勝したから、お店の人がうちで買ったエンジンうちで買ったエンジンで買ってくれたってすごい喜んでくれて、
でそれが全米選手権デビューということで、全米選手権で優勝されたってことですね。そうですね。でこれを皮切りに、アメリカでのその生活の意味っていうか、だんだん自分でも理解するようになってきて、で向こうも一回認めてしまったもんだから、次は同じように省くことがもう省こうという行為ができなくなってしまって、でその以降全米選手権、その後3年間の間に、その2003年から全米選手権出始めたんで、2006年まで住んでる間、約3年間ちょっとぐらいの間に6回オンロードの、カテゴリーまたいで出たんですけど、6回全米選手権出て6回とも勝っちゃったんですよ。すごい。全日本って何回ぐらい勝たれてます？全日本は実はね、そんなに勝ってないですね。多分トータルで、どれぐらい、多分10未満だと思います。ツーリングカー、かなりさすがですね。ツーリングカー3回かな、でプロテンが1回と12分の1が1回と、あとバギーが3回勝ってるんで、そうですね、多分8回ぐらい。いやでもやっぱり思ったよりは全然当たり前ですけど、すごい勝ってますよね。でもその全米でのその短い期間の間に、6回ですか。そうですね。要はアメリカの全米選手権での1位ということですよね。でアメリカってバギーとかもそうですけど、すごいレベル高いじゃないですか。そうですね。その中でそうやってしっかりと孤軍奮闘で活躍したってことですよね。でその時に、全米選手権、最初が一番、思い出としては一番残ってる、大変だった全米選手権なんですけど、そうですよね。そのアメリカという文化の中に入っていって、レースに出ることすら難しかったという中で、しっかりとそういう結果も出すことができたという意味では、すごい経験をされてますね。そうですね。時、それ以降の全米選手権がやっぱり何かしら必ず、何かしら起きる。そうなんですか。やっぱり嫌がらせじゃないですけど、目をつけられるのは収まらなくて、特に車検あるじゃないですか。もう車検はなぜか僕の時だけライバルメーカーのやつが見てるんですよ。でなんかちょっとでもあればそれおかしくないかみたいな、で僕の失格にさせようとするんですよ。で当然その車検をしてる人は、当然公平な目で見てるし、そんな誰よりっていう、どこよりっていう人たちばっかりじゃないので、そのほとんどの車検員の人たちは公平に見てくれるんですけど、その全米1個勝った、その後も勝った全米選手権なんですけど、あまりにもそうやってライバルメーカーが僕を車検をさせようとするから、僕ももう万全を期したいから何回も行くじゃないですか。これ大丈夫か、これ大丈夫かって毎回持ってったら逆に怒られて、もうやめてくれと、もうお前ら大丈夫だから俺がもう保証するからね、でこれサインしとくから、これがサインは俺が OK だと言うから、もう持ってくるなと分かったからっていうのをいただいて、でその全米選手権も勝って、その6回勝った後、いろんなそのタイミングもあったんですけど、そのビザっていうものがないとやっぱりその全米選手権出れない、でビザの更新っていうのが2年に1回やるもんなんですけど、2年2年2年で計6年、アメリカに滞在している時に、全米選手権に出るために、取ってたんですけど、ごめんなさい、3年と1年後だったかな、計5年だったかな、その更新していくんですよね。でその更新したビザがいよいよ更新できなくなる、そのビザの申請が厳しくなってきて、誰でも彼でも取れるわけじゃないと、もしかしたら取れない可能性があると、っていうことが2006年にもう言われてたんで、でそれがちょうど更新のタイミングだったから、もうこれもうちょっと、全米選手権でもだいぶ、認められるようになってきたし、だいぶ英語もその間に喋るようになり、でその喋るようになったその中で、一番その自分を、英語をうまく喋れるようにさせてくれたのは、そのレース中そうやっていろいろイチャモンつけられたりだとか、ライバルと戦うために言われっぱなしが悔しいからでだんだん言ってることが理解できるようになってくると、今度言い返せないとストレスがたまるんですよね。でその言い返せることが増えるごとにだんだん言えるようになってきて、それだけでもアメリカのそのドライバーの中でも淳原というのが注目されていたという証拠でもありますよね。そうですね、ライバルとして、戦う相手として認めない限り、多分彼らはそんなアグレッシブに接してこないと思うんで、普段はみんないい人なんですよ。そういう戦いの場でなければ、本当にフランクなアメリカ人ならで陽気な人が本当多いんで、
そのコース外ではそんなのはないですけど、やっぱその特に人生、そうですね、人生をかけたその生活をかけたその戦いの場であるわけだから、そういうところでやっぱ彼らは厳しい部分はありますよね。ある意味プロフェッショナルということですね。そうですね。もうそういうところはきっちり分けてる。で、その中で、全米選手権ももう6回勝ったし、でこれからもバギー81バギーを会社でもやっぱりだんだんこうマーケットがでかくなってきて見てたんで、81バギーもやっていかなきゃいけないというタイミングだったんで、ちょっとエンジンツーリングカーの方が、マーケット的に少し小さくなってきてる分、バギーに集中していこうということで、そのオンロードの全米選手権これ以上出ても、もう1個タイトルが増えても、2回が3回になってもあんまり変わらないんじゃないかなということで、バギーにスイッチするのと、あと全米選手権っていうのはもうビザが更新が厳しくなってくるんで、どちらにせよ全米選手権はもう出るのはいいかなと思ってたんですけど、でも実はその2006年最後に全米選手権勝った後に、その後すぐルールが追加されたらしくて、でそれを会社の人がルールブック見て発見したんですけど、内輪ではですけど、ノーハラルールっていうのが追加されて、通称ですけどね。それすごいね。でこのノーハラルールっていうのは、アメリカの全米選手権に出るには、グリーンカードを持ってないとダメだと。その移民の人たちっていうのは、グリーンカードで生活してるんですよね。滞在してるんですよね。でアメリカの本土の人はもちろんそんなのなく、国籍がアメリカだからグリーンカードいらないんですけど、だからそのグリーンカードはほとんどの人が持ってるわけですね。何年も滞在してる人は。で僕はそれを取れない、もしかしたら取れる可能性はゼロじゃないけど、相当厳しいわけですよ。でまず僕がその行ったり来たりしてる環境、アメリカに出入りしてるこの頻度を考えると、まずその条件的にもまず無理だと。要はグリーンカードはあいつは取れないだろうと、でこれを追加しておけばあいつは出れないとノーハラルール、を追加されてしまい、でその後そのルールが追加されたことを知らない人って結構アメリカ人でもいて、でその後全米選手権、バギーをやるようになるんですけど、そのエンジンバギーを入れるようになって、でエンジンバギーでそのレースであった会場で来月の全米選手権お前出るんだろって言われて、いやいや全米選手権は出ないよと、なんでお前出ないんだ、いやだって俺出れないようにしたのあなたのからグリーンカードないから出れないやつはそんなルールがあるのかとか言って、お前だってオンロードで出てたじゃないかって、いやオンロードで出てたんだけどあの時はそういうルールなかった、今はグリーンカードがなきゃダメだって言うから出れないんですよと。そうかと、残念だなと。だからバギーの人たちはもう全然バギーしかやらない人ばっかなんで、オンロードの事情知らないんですよね。でオンロードでそれで自分が全米選手権で活躍できてた時に、全部の年じゃなかったですけど、ほぼベリー・ベイカーとの戦いだったんですよ。やっぱ彼がアメリカでオンロードではもう圧倒的ナンバーワンだったんで、他にもいましたけど、やっぱりベリー・ベイカーだったんですね。でベリー・ベイカーがどこだったかな、どっかのローカルサーキット、多分ソーカルかどっかだったと思うんですけど、僕が出れなくなって、その翌年にようやく彼全米選手権勝つことができたわけですね。で僕いないし、でその時にその場に僕もたまたま別の要件で行ってで言わした時に、なんかその周りの人に「いや全米選手権やっと俺勝てたよ」みたいな話をしてて、でその周りの取り巻きみたいにその中のストーリーを話してるんですけど、で僕がその後から行ったんでいるの気がつかなくて、で僕が後ろで聞いてたら、どうやらその全米選手権勝って、本来ねやっぱその全米選手権アメリカ人が勝つもんだみたいなこと言ってたから、僕はこっそり後ろから行って、でポンって肩叩いて、俺がいない全米選手権で優勝しておめでとうって英語で言ったんですよ。でそれもちろん冗談ですよ。したら周りにいる人がドーって笑ったんですよね。俺のギャグが英語で通じたと。でこの時に自分の英語に対する自信っていうのが、だいぶついてきたなと、俺の英語は通じたなというので、だいぶ英語に対する自信がついてきて、だそれを考えると全米選手権、その僕をこういうふうな気持ちにさせてくれた全米選手権ありがとうっていう感じですね。全米選手権で終わった後もアメリカには行ってたんですけど、そこから81バギーを始めたりだとか、ビザがなくなったことによって、アメリカにはちょくちょく行ってたんですけど、長期滞在することっていうのがビザがないとできなくなってくるんで、その時に日本に戻るか、他の国があればっていうのを思ってたんですけど、その時にもうすでに始まってた TITC
高橋さんもよくご存知の、タイで、バンコクで開催された TITC を、三浦さんとタミヤの代理店さん、現地の代理店さんが、温度取りとして、主催者として始まった TITC ですけど、でこれに、三浦さんが HPI に開運したと同時のタイミングで第1回目の TITC がタイで行われたんで、その時初めて三浦さんと一緒にタイに行ったんですね。でその時にタイ一番最初に行った時の第1回のタイ、行きたくなかったんですもん最初から。タイに行きたくなかった、もう単純な勝手な思い込みで、暑いで、その衛生面がすごく悪い、で、貧しい国みたいな、もうなんかこう、なんかよくわかんない怖いイメージを持ってたんですね。なんかあんまりこうちゃんとした情報がなくて、で僕あんまりエスニック系の料理が苦手なんで、おそらく食べるもんもないだろうなと。であとは東南アジアに行ったらまず水に当たるとか、なんでそんなところにねわざわざ行ってレースしなきゃいけないのかなっていうところから、もう三浦さんにも俺行かないからって言ってたんですけど、ダメだよ、首根っこ掴んでも連れてくからなって言われてで首根っこを掴まれて行ったんですよね。拉致されてったわけですね。拉致されてました、で現地に行ったら、まずその HPA として行ってるんで、HPA の代理店さんがそのコースのオーナーだったんですよ、でそれをよく知らなくて、で行ったらその代理店さんがもう神様のような、仏様のような、もうすごいいい人なんですよね。これが遠江の国のタイの人柄の人なのかなと思って本当にいい人なんですよ。でその代理店さんがすごいよくしてくれて、でその食べ物だとか合わない部分は当然あったんですけど、思いのほか各国の日本食だったり、イタリアンだったり、アメリカンだったりっていう、もういろんなその文化が意外にもう最初から入ってて、でホテルも綺麗なホテルいっぱいあるし、これ思ってたより全然いい国なんだなと、思ってたより全然自分には合う国だなと思って、でちょっと意識をし始めたところで、毎年タイに TITC に年に1回行くようになってて、でその頃にもすでにもうタイが気に入り始めてて、毎年毎年滞在時間を増やしてたんですね。最初は1週間もいなかったのかな、もう5日間ぐらい、レース日も入れて5日間ぐらいレース終わって帰るみたいな、で面白かったから2回目の TITC の時には2週間いたんですね。だいぶ伸ばしましたね。で3回目1ヶ月で4回目にはもう多分2ヶ月ぐらいいたのかな、でそれで伸ばしで、タイにもちょっとこう、ちょっと滞在期間を置きながら、でアメリカ行ったり来たりで、アメリカのビザがなくなったと同時にどうするかなって考えてて、でそこでタイにちょっと本格的に、代理店さんもいいところだし、でだいぶタイでも知り合いが増えてきてたんで、でそれでタイに拠点を完全に移してっていうのが2007年ぐらいかな、2008年ぐらい、2007、8年ぐらいですね。でその2008年にタイで世界選手権を、ツーリングカーの世界選手権、僕の中では、このラジコンキャリア上、一番レース結果としては負けたレースなんですけど、一番価値があるレースだったかなと。知ってますよ。じゃあちょっと、アメリカ編終了ということで、そうですね、ここからタイ、そうですね、HPI、大変ということで、ちょっと長くなって申し訳ないんですけど。いつも動画見ていただいてありがとうございます。非常に活かされております。よろしければね、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。また Twitter、インスタ、Facebook もやっておりますので、そちらもフォローをぜひお待ちしております。